聞こえてますか、これ。やっぱり悪いんかな、音。この前とちょっとね、違う感じにしたんやけど、男子一般で、こうしましょうかね。OK？ まあ、聞こえるっちゃ聞こえるでしょう、普通に。ちなみに、今日はね、少しいつもとは違う感じでやってみたんですけど、聞こえてる？ OK ね。音質はやっぱり勝てへんかな、ニコ生には。でもさ、この時間帯にさ、ニコ生でやってもさ、ラグエグかったやろ？声の通りがいつもよりいい気がする。ええー、怖えー、マジっすか。で、ほんまはこの画像もいつものニコ生やつと同じにしようと思ったんやけど、まあ、またツイキャスとね、ニコ生は少し違うやんか。だからやめましたけど。めっちゃ、よし、じゃあ一回一緒に音を流してみましょう。もしかしたら、すごいね、綺麗な感じで聞こえたら前より。ニコ生には勝てないけど、まあ以前よりかは良くなったよってなったらいいじゃないですか。録画しますか？なあ、考えてへんわ。てか、今日声出るかな？ちょっと花粉症ひどいしな。関係ないけど。何歌おうかな。何をしようかな。歌ってみようかなと。普通に喋る分やったら別に iPhone でもいいけど。雫を勝ちましたね。そうだね。負けちゃったんだよね、京都は。まあ仕方がないね。こんばんは。愛のシナリオ。動画見てくれよ。それは動画見てくれよ。頼むよ。カラオケで検索しよう。絶対声出へんの、なんかおかしい。疑心暗鬼。知らん。 知らないぞ、私は。そんな歌。あ、前練習してたやつやろうけど。従属フリッター、いいよね。従属フリッター好きなんだよね。妄想税めっちゃ人気ですね。妄想税してみますか。妄想税なら2個からでいいか。だってプラ3で歌ってたっけ、いつも。ちょいとお待ちくださいね。 エコーとかかけたら音質悪なんのかな。まあ分からんな。とりあえずツイキャスの特徴はあまりこう音量を上げすぎないことが大事って確かこの前学んだから、ちょっといろいろやってみようかな。よいしょ。まあ、よっぽどひどかったら言ってくれ。これぐらい大丈夫？割れてる？割れてますかね？大丈夫か？割れてんのか？もともと割れてんで、この音源。ぐらいかな。あの子でいいが、あの子でいいが、妥協大好きのムハリセンボ。あなたはそれで満足ですか？叶えたいとは思いませんか？納めましょう、妄想税。皆様の暮らしを豊かにするために、叶えたいたいたいを現実に、今未来来来を買い戻せ。あれしたいしたい病も欲しがりも、さあいたいたいたいのその向こうへ。そう、汚い妄想は汚いお金で解決させましょう。
明日はきっと僕が世界の中心なので、あなたはそれで満足ですか？叶えたいとは思いませんか？あなたのための、あなたのための愛しき制度、優しい義務か？満足ですが中にはノーと声を荒げるバカもいるのです。収めましょう妄想ぜ、皆様の暮らしを豊かにするために。叶わないないないよ、払わなきゃ、ほらしたいしたい分を借り入れろ。ほろ苦いがいもんだ現実は、最大大大のその向こうへ。そう汚い妄想は汚いお金で解決させましょう。君が願うことも、君が思う人も、君が憎む過去も、思い通りだよ。君が欲しい顔も、君が欲しい胸も、払えば叶うので約束だよ。収めましょう妄想ぜ、我々の暮らしを豊かにするために。叶えたい大体を現実に、今未来来来を買い戻せ。あれしたしたい病も欲しがりも、最大大大のその向こうへ。叶わないないないよ、腹が立って、全部来来来さを嘘で。どうも咲きました、もういいよ、この髪切れば僕のもんだ。そう汚い妄想は汚いお金で解決させましょう。肩こるな、なぜだろう、よくないな。ありがとうございました。大丈夫そうですか？やっぱりニコ生には負けるけども、聞けないことはないレベルにまで行ったのだろうか。いつもとは少しだけ違う感じにしてるのだよ。高画質配信っていうのがあってさ、それにしてみた。大丈夫そう？マジで？来たんじゃないこれ。来ましたねこれ。肩凝ってるわ、ほんで。巨乳やからかな。一切ない。間違えた。ヒトリンボエンビ、君の好きな本。高画質で音質も良くなるのかみたいですね。ロストワンか。センナさんだけロストワンの合谷ライブで歌ったことないんやで。浦島坂田戦で多分唯一歌ってないのセンナだけやで。二人数センチの不信感が、挙句の果て静脈を刺しちゃって、病弱な愛が飛び出すもんで、レスポールさえも今日を気に変えてしまいました。ノーフィクション、数学と理科は好きですが、国語どうもダメで嫌いでした。正しいのがどれか悩んでいた。どれも正解というオチでした。本日の宿題は無個性な僕のこと、家族ない不自由ない最近に生きていて、でもどうして僕たちは時々に嫌毎日、悲しいて言うんだ、寂しいて言うんだ。黒板のこの漢字が読めますか？あの子の心象は読めますか？
か、その心を黒く染めたのはおい誰なんだよ、おい誰なんだよ。その場でこの四季が溶けますか、あの子の首の輪も溶けますか。僕たちこのまんまでいいんですか、おいどうすんだよ、もうどうだっていいや。いつまでたたって僕たちは存在の催眠に酔っていて、どうしようもないくらいの強豪をずっとかくまっていたんだ。昨日の宿題は相変わらず解けないや、過不足ない不自由ない最近に生きていて、でもどうして僕たちの胸元の塊は消えたいって言うんだ、死にたいって言うんだ。黒板のこの漢字が読めますか、あの子の心象は読めますか。その心を黒く染めたのはおい誰なんだよ、おい誰なんだよ。その場にこの四季が解けますか、あの子の首の輪も解けますか。僕たちこのまんまでいいんですか、おいどうすんだよ、おいどうすんだよ。無責任の公式言えますか、子供の時の夢は言えますか。その夢すら飛ぶに捨てたのはおい誰なんだよ、もう知ってんだろ。いつ逃げる大人になれますか、そもそも大人とは一体全体なんですか。どなたに伺えばいいんですか、おいどうすんだよ、もうどうだっていいや。ありがとうございました。久しぶりにやってた、やったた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 、もうたったかたったか行こう。ツイキャスのやつはこのままだらっとしちゃうけど、最近覚えたやつあったかな、なんか覚えた気がするな。年いくつ、私38。なかった。サリシノハラもいいね。あ、やばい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 、クリスハート流れ出した。サリシノハラいいな。38ですか、一緒ですね。ソスケ、何年前のシャーメン使ってんねん、そのアイコン。海売り海底端ね、わかった、海売り海底端にしよう。天の尺、天の尺って最近やってへんけど、そもそも歌えへんねんな、あんまり。やろっかな。あれ、ちょっと待ってくださいね。どこだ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 、急げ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 。これ俺の歌ってみたいんけ、これカラオケのとこちゃうやないか。待って分かってよ、なんでもないから、僕の顔笑わないで。空中散歩の SOS、 僕は僕は僕は
今愛にまみれてく海の底息を飲み干す夢を見た。ただ揺らぎの中空を眺める僕の手を遮った夢の跡が君の嗚咽が吐き出せない。歌方の庭の隅を光の泳ぐ空にさざめく文字の奥波の狭間で君が遠のいただけ。なんてもっとすがってよ、知ってしまうから僕の歌を笑わないで。海中列車に届いた涙なんてなんて取り去ってしまってよ。言ってしまうなら君はここに戻らないで。空中散歩と四拍子僕は僕は僕は愛に飲まれてく空の底灰の中で夢を描いた。今心の奥消える光が君の背をかけ下触れる跡が夢の続きが始まらない。僕はまだ忘れないのに光に届く波に揺らめく夜の奥僕の心に君が手を振っただけ。なんてそっと塞いでよ、もういらないからそんな嘘を歌わないで。信じてたって笑うようなハッピーエンドなんて逆らってしまってよ。こんな世界なら君はここで止まらないで。泣いて笑ってよ、一等星。愛は愛は愛は消えない。君を描いた僕にもっと知らない人が吸った愛を僕を殺しちゃった。期待の言葉とか聞こえないようにはなってんの。塞いでよ僕らの曖昧な愛で。なんて待って分かってよ、なんでもないから僕の夢を笑わないで。海中列車に届いた涙なんてなんて消え去ってしまってよ。言ってしまうなら僕はここで止まらないで。泣いて笑ってよ SOS。 僕は君は僕は最終列車と泣き止んであの空に溺れてゆく。さて、J-POP やりたいな、やっぱり。俺、J-POP 好きなんだよね。K-POP も好きだけどね。なんか、ないっすかね。もちろん、ボカロイドでもいいんだけどね。優しいキスをして、この前撃沈したからな。かぐや。わからんな。あれでしょ？うんちゃらかんちゃらかぐやでしょ。愛の歌。どんな歌や？知らんのかーい。モーニング娘。いいね。モーニング娘。カラオケで一番上に出てきたやつを歌います。なんちゃって恋愛が一番出てきた。これ絶対この前俺が歌ったからやろ、これやろう。ダンディズムに行きますか、それともスマートに行きますか。あくびが一つ出ちゃうほどつまらない午後になったら、ナンパとかしないでくれるかな。しらけちゃ
しばらくは元気なキャラでなんとなく生きてきたけど、気がつけば色気も出てきてるみたい。あ、なんでなんだろう、私夕方になるたび泣きたい気持ちになる。あ、オーベイベー、夢は全部真剣だから、大人になる条件を教えてほしい。だけどなんだかめんどくさい、そのうちテレビを買い替えないといけないね。なっちゃって恋愛をしたところで寂しくなるだけ、それなのにぬくもりを感じたくなる。なっちゃっていいやつを演じても虚しくなるだけ、それなのに適当に愛想笑い。ハンバーガーかじりながら街行く人を眺めてた。本当に笑ってる子なんているのかな。ヘッドホンから流れてるお気に入りの曲が繰り返し、この歌詞は私のこと歌ってる。あ、なんでなんだろう、私素直に甘えられない、お母さんに電話がしたい。ああ、オーベイベー、明日は何をするの、私何を求めてるの。あ、oh, yeah. 愛が足りない、あ、けど意味なく触れたりしたい、だってそんなのもったいない。 You know 愛したい。なんちゃって恋愛を繰り返す女の子の気持ち、誰にでも分かっちゃうわ、女の子なの。なんちゃっていろいろと言うけれど、輝きたいだけ、私でもなれるかしら本物に。終わろ、ビジュアル系っぽく歌うか。じゃあ、愛歌、愛歌ですか。ねえ、泣いて笑ってやっけ、ただは泣いて笑ってか、むずくないっすか。わかった、あの歌高いしな、出ないんだよね基本的には。今あれやんな、ストロボエッジのやつが、違うこのやつであるよね。何このオッケー、まあいっか。ねえ、大好きな君へ笑わないで聞いてくれ、愛してるだなんて臭いけどね、だけどこの言葉以外伝えることができない、ほらね、またバカにして笑ったよね。君の選んだ道はここでよかったのかなんてわからない、ただ泣いて笑って過ごす日々に隣に立っていれることで僕が生きる意味になって、君に捧ぐこの愛の歌。いやー、ダメだな調子乗ったらダメだな、ちゃんとしようかな
すると。分かった。2番はちゃんとやる。まだやるんかいみたいな。ちゃんとしてみましょうかね。声出るかな。ねえあの日の僕ら何の話をしてた。初めて会った日によそよそしく、あれからいろいろあって、時には喧嘩もして、分かり合うための時過ごしたね。この広い僕ら空の下、出会って恋をして、いつまでも足らないって笑って過ごす日々に、隣に立っていれることで君と生きる意味になって、君に捧ぐこの愛の歌が、いつも迷惑をかけてごめんね。密度濃い時間を過ごしたね。僕ら二人日々を歪み作り上げてきた思い募り、下手くそな歌を君に送ろう。めちゃくちゃ好きだと紙に誓おう。これからも君の手を握ってるよ。僕の声が続く限り、隣でずっと愛を歌うよ。年を取って声が枯れて、来たらずっと手を握るよ。ただありがとうじゃ伝えきれない、泣き笑い悲しみ喜びを共に分かち合い生きてゆこう。いくつもの夜を越えて、僕は君と愛を歌おう。無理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 、これやばいだろどう考えても。管轄外、管轄外や。喉大丈夫？死んだ。喉死んだ。はぁってなる。みたいな。あの、瀬川瑛子みたいになってる。白。白。あんま知らへん。変な歌えんのをシドは前からやってる。アリバイと妄想日記とお手紙と、あと結構歌えるはずねんけど全然覚えてへんな。もうとじた光ってあれ、ラッドウィンプス？懐かしいんだが。嘘、高いんだ。高いのだよ。妄想日記はね、確かカラオケがあっただ、あっただよ、今見たら。これだ。あ、夏恋も歌えるで。ただ声出えへんけど。夏恋めっちゃ好きやったな。これか。あ、これダメなやつだ。細い声も好きなんだよね。細い声な。ほのからで歌ったな。部屋でだけど。妄想日記。よ、あ、あったぞ、あったどどん、あったどん。
休憩にちょうどいいな、低いし。運命的な出会いを果たした二人を結ぶ赤い糸、日記帳を開いてまた今日も明日もいつも綴ります。まとわりたちに優しい笑顔、そういうとこが憎めない。人気者のあなただから少しぐらいは仕方ないわね。一人きりの部屋、二つ並ぶ写真、日課後に会えるの。待ち焦がれては待ち焦がれては、今日も眠れない。手紙に添えた電話番号、かけてくれると信じてるわ。あなたはシャイな人だから、きっと勇気がないのね。そんなに見つめないで、周りに気づかれちゃうわ。あなたと私は秘密の関係。やきもち焼きな私を許して、あなたのゴミを漁ります。他にも女がいるのね、私だけを見ていてほしいの。浮気は良くないわ、約束したじゃない。朝まで止まない。無言電話で無言電話で、今日も寝かせない。手紙に添えた電話番号、かけてくれると信じてるわ。あなたはシャイな人だから、きっと勇気がないのね。そんなに見つめないで、周りに気づかれちゃうわ。あなたと私は秘密の関係。一人きりの部屋、二つ並ぶ写真、三日後に会えるの。待ち焦がれては待ち焦がれては、今日も眠れない。手紙に添えた電話番号、かけてくれると信じてるわ。あなたはシャイな人だから、きっと勇気がないのね。そんなに見つめないで、周りに気づかれちゃうわ。あなたと私は秘密の関係。声も体も指も髪も、寝顔も心さえも全部、一つ残らず愛してるの、私だけのものだわ。人は妄想だとか言って、私をバカにするでしょう。あなたは私の顔も知らないの。ジョリン、ありがとうございました。ブロードウェイ、カナブンって今めっちゃ流行ってるんでしょ。知らんけど、全然聞いたことないんだけど。あれ好きやで、せんな。何度ここへ来てたってってやつ。大阪ラバー、全然歌ったことないし、聞いたこともほとんどないけども、挑戦しにかかる、せんな。マジかかる。
最終間に合ったよ、0時ちょい前に装置に着くよ。メール短すぎたかな、私もそっけないけど、新大阪駅まで迎えに来てくれたあなたを見たら、いつも履いてるスウェット、今日も家へ超高価。万博公園の太陽の塔久々見たいな、明日さたまにはいいじゃん、そやなっていくのいかないの。何度ここへ来てたって大阪弁は上手になれへんし、楽しそうにしてたってあなた以外に連れはおれへんのよ。近そうでまだ遠い大阪。タラダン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 タンタンタン、これ歌えなほんま。いいこと言えなくて黙ってしまうのも良くないよね。毎週は会えないから喧嘩だけは避けたいし、通い慣れた道がいつもより長く感じるこの空気。御堂筋はキモ、いい車線しか動かない。家に着く前に何か飲むものを買ってこようか、気分変えようとしてるんじゃ、そやなっているのいらないの。ちゃちゃ、何度ここへ来てたって一緒に住まへんかとは言わないし、楽しそうにしてたってそこはないし、めっちゃ寂しいんよ。近そうでまだ遠い大阪。いやめっちゃこれな、あれやんな、切ない女心の感情をとても綺麗に描いていると思いますね。久しぶりに会った時にスウェットっていうね、あ、ここわからへんな。覚悟はもうしてるって大阪のおばちゃんと呼ばれたいんよ。家族と離れてたってあなたとここで生きていきたいんよ。東京タワーだってあなたと見る通天閣にはかなわへんよ。なんでそんなに笑って一生に一度の告白やんか、恋しくて憎らしい大阪。何度ここへ来てたってまた来るのはあなたがおるからやもん。楽しそうにしてたってそれはあなたがここにおるからやもん。どんだけ喧嘩したってあなただけほんまに大切やもん。もうこっち来いやって言って朝急くしてしもたやないの。近そうでまだ遠いか大阪。恋しくて憎らしい大阪。いやーこれ好きだわねえ。このなんていうの、ほんますごいな、なんか共感させてくれるよね。俺女じゃけどほんまに遠距離恋愛でね、こう東京大阪間とかそういう感じなんやったら困難なんやろなきっと。まあ東京じゃなくても大阪に彼氏がいるっていう女の子はね、きっとなんかこうどっか行きたいなと思ってるけど、あ家直行かと、はあっていうね。まあ家直行やからといってさ、別にそういうねずっとやってるとかそういうのじゃなくても、でも家以外のそういうちょっとしたところ見たいなとか思うよね、そらね。これはすごいわ。これね、カラオケでね、友達が歌ってんの聞いて、これすげえなと思って、この歌めっちゃええやんみたいな。
ライオンハート、君はいつも僕の薬箱や。何歌おうかな。半透明人間、それわからんな。ないものねだり、わからんな。くるみポンチよ、わからんな。君の好きな歌、好きな歌。懐かしいな、一時期よく歌ったで。あるかな。なさそうなんだよね、カラオケの音源が。めっちゃカッコつけよう。千奈さん、この前な放送でさ、めっちゃカッコつけて歌う枠っていうのを取ろうとしてんか。でもな、俺いつもカッコつけてるし、多分普段と変わらんと言われて終わるわと思ってやめてん。君の好きな歌って、あ、合ってるよな。ニコニコでも出ないか、消されてんのかな、これは。じゃあ、君の好きな歌か。君の好きの歌って書いてた、空電話な。これかな。君の好きの歌って空電話な。これか。好きだよと今日も言えないまま、見送った今まで一緒にいたのに、会いたくて君の好きな歌を繰り返し口ずさんだ帰り道。話す声のと視線の先、他の誰かと交わす言葉さえ、些細な君の仕草が僕を惑わせる。君の気持ちが同じように、答えがここでありますように。きっとずっとまた奇跡を起こるなら今ここで。好きだよと今日も言えないまま、見送った今まで一緒にいたのに、すぐに会いたくて君の好きな歌を繰り返し口ずさんだ帰り道。偶然触れたて君の太陽さえ愛しくて、僕の全てを受け入れてくれる気がした。出会えたことで気づけたことが僕を変えてゆく。今まで以上にもう二度と人を愛さないと、前の恋でうつむいていた僕も、もう一度誰かのために生きたいと思えた。この気持ちを伝えに行くよ。どこにいても何をしてる時も、君のことが頭から離れない。教えてくれた届かぬ辛さ、恋の切なさ、愛する喜びを、その笑顔も
受話器越しの声も人混みが苦手な小さな体悪い癖も君にしかないもので輝いてる全てが One and only 僕の中で君を思うことが明日の生きる力に変わってくもし向き合えたなら同じ歩幅で信じ合える道を歩いて行こうこんなにも君を思うだけで苦しくて愛しさ募る気持ち会いたくて君の好きな歌を繰り返し口ずさんだ帰り道9年前なんこれやばくないですか9年前かちょっとショックやな9年前なんだそら確かに中学生ぐらいやったなお兄さんもありがとうございました。あれあれですか流星ですか先生流星全然歌えへんから泣いとくけどでもね逃げてばっかじゃダメなんだよって感じたんで流星をちょっとね適当にやるわ適当なんかーい不自然だい不自然だい不自然だい夏の流星から見合いながら進む交り合って一つになる小道がどこで終わるかわからないでもどこから来たかそれだけはわかってる一度きっと掴みたいから今ウーフーセイルフーフー Just a great step シェイカーケーリホーキボシカウーフーセイキラメイテ星空の下ウーフーセイルフーフー風に習って遊ぶこの瞬間を共に過ごしたい仲間がいる同じ空見上げたあの流れ星に願う人生意識きっちり掴みたいから今 I'm saying
絶望にステイシェイかける好奇ばしかぜひきらめいて星空の下ぜひぜになって遊ぶ Yeah yeah 輝く光がいざなう行方。 8-0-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 
エイオーって後ろで言ってんの知ってたみんな。エイオーエイレズシェイエイレミリハイカリアウセイルフモトタハイに掲げたならばアフエエー受精受精リリつかみたいからはアフセイアフ自足でステイシェイかける大きい星がアフセイきらめいて星空の下アフエレアフ風に流れて遊ぶ様でした。ありがとうございます。いやいや、2周目、2周目。そんな本家とかいい。愛、星愛。試合知らんねんな、あんまり。あ、いいに行くよ。バックナンバー広い。わかんないんだ。ジャニーズか。僕らのレッド・イット・ビー。あ、いいよね、あの歌もね。壊れた感情がいつか君を消してく。ガンガン頭振る系。いや、そんな、セルさん一番不得意な分野やわ。雨は夜更け草原に雪へと変わるだろう。オレンジレンジ世代ですからね、セルもね。ど真ん中だからね。花懐かしいなぁ。長いしね、この歌。と思ったけど、そんな長くなかった。よいしょ。
モノマネしよう、頑張って。花びらのように散りゆく中で、夢みたいに君に出会った奇跡。愛し合って喧嘩して、いろんな壁二人で乗り越えて、生まれ変わってもあなたのそばで花になろう。無理。 Say yeah, yeah. Say yeahSay yeah, yeah, yeah. いつまでもあるのだろうか、俺の真上にある太陽は。いつまでも守りきれるだろうか、泣き笑い怒る君の表情を。いずれ全てなくなるのならば、二人の出会いにもと感謝しよう。あの日あの時あの場所の奇跡は、また新しい奇跡を生むだろう。愛することで強くなること、信じることで。こんな低くないな。ディスるディスる。分かんない失わずに幸せに思い巡り会えたこと、俺の笑顔を取り戻したこと、ありがとう。溢れる気持ち抱き進む道のり。花びらのように散りゆく中で、夢みたいに君に出会えた奇跡。愛し合って喧嘩して、いろんな壁二人で乗り越えて、生まれ変わってもあなたに会いたい。花びらのように散ってゆくこと、この世界で全て受け入れてゆこう。君が僕に失くしたもの、今という現実の宝物だから、僕は精一杯生きてあなろう。意識高い系になってもうた。ちゃんとしよう。最後はちゃんとして終わりましょうかね。そろそろね、時間も結構やってるんじゃないですか。これ1時間ぐらいやってんちゃうか。これ何分やってんの俺今。何分やってんの。57分、ちょうどいい時間帯。この夜を止めてよ。あ、それ何の出たっけな。トリプレ、世界寿命と最後の一日。明日も仕事ですか。当然だ。ジュジュ、いつだって本当はずっとって、これジュジュやったっけ。ジュジュはあれでしょ、君に会うためだけに生まれてきたのなら、焼き付けたいエリモニーマーみたいなやつ。1秒でもいい、あと少し君のそばにいさせて。明日が何の音。今のパンって音何の音。今ラップ現象怖いよ。明日が来るなら何もいらないよ、ただ君だけに笑っててほしいから。いやちゃうで、今の普通になんか物が落ちた音でしたね。ちょっとフェンラの声にびっくりしたんでしょうね。曖昧列上ラバー、それは聞いてくれないか、動画の方を。愛してるっていうあなたの言葉は、あ、愛してるって最近言わなく。いやな、オッケー、一人ね。さてと、DMMA 会話で発音の練習でもしよう。よし。歌詞ないやんけ。ふざけんなよ、ほんと。
いやだってやりたいやりたいやりたい。じゃあやるしかないか、これで。いきなり入るじゃん、これ。よし。愛してるってさ、最近言わなくなったのは、本当にあなたを愛し始めたから。人、あれ、もしかしてここから入る感じ、これ。もしかしてここからかな。もう一個、もう一個、もしかしてだな。オッケー。本当に、え、後やねん、もうなんやねん、この、もう分からへん、ほんまに。急に踊らされたね、ほんま今。いいや、ひとみのから入ろう。瞳の奥にある小さな未来の証。切なくて愛しくて吸い込まれてく、一つのこと約束したんだ。これから二度と離さないと。たった一人のため歩いて行くんだ。あなたに二度と悲しい歌聞こえないように。不思議な気持ちさ、別の夢追いかけたあなたが。もうわからん。最後は安定感ないけど、普通に一曲ちゃんと歌って終わりますか。世界寿命、世界寿命か。ファルセットは喉死なないんですか。死なないよ、ファルセット簡単やし。わかった、わかったよ。千奈さんのステ、何万人いるかな。何万人いないよ、何万人も、何千人だって。ドラマティー、うるせえ。いよいよ明日は世界最後のバースデー。晴天霹靂できっと告げられたその事実に、人は慌てちゃって悲しい姿で踊った。何もできない僕はただ祈ってた。 Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Weekday、 いつもと変わらず吸って吐いて泣いて笑って愚痴って食べて、もう死にたいって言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 って、もずっとさ終わらないゲームだと思ってた。願うことが
祈ることが当たり前で、ファッション嘆きとか僕にとっちゃただのパフォーマンスみたいで、世界平和とか滅亡とか時間なくて、また偉い人が考えてたドッキリじゃないの。だって嘘だらけのこの国では、僕ら庶民に知る権利なんてまるでなくてさ、悪い夢を見た、それは現実のようで、日々の建前をみんな置き忘れちゃって、人は変わっていた、まるで動物のように、何もできない僕はただ見ていた。 Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Weekday、 いつも隠してた本性、本能、煩悩、劣等、衝動、行動、ただただもっと好きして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 、もずっとさ、許されるゲームだと思ってたんだ。願うものも祈るものも綺麗事で、ファッション悲劇とか僕にとっちゃただのパフォーマンスみたいで、世界平和とか結末とか関係なくって、また偉い人が考えてた想定じゃないの。でも時刻絵図は存外まあ予想通りで、ただ今日で終わり、全部終わりさ、空に滲む星はとても綺麗で、もう偉い人もさじを投げて本性を探した、塗り固められた嘘を剥がれ、僕ら庶民に降りかかる雨は頬を濡らした。世界平和とか滅亡とかどうでもよくって、最後の夜には嘘が消えて綺麗な世界に、でも望んでいた次の朝は平然と来て、人は笑いながら肩を落とした。クエズは存外今予想通りで、ただ今日で終わり、全部終わりさですって。ツイキャスで歌う初めて長い時間したね。意外とできるもんなんですかね、どうなんですかね。ふぅ、できる感じとなるとな、ニコ生のいいとこなくなっちゃうんだけどな。音もそれほど悪くない。ほんとどうない、だってそもそも音質とかさ、パソコンで聞かへんかったらさ、携帯で聞いてる分にはもう音質も減ったくらいもないやんか。な。ニコ生やってほしいかも。やるよ、もちろん。当たり前だろ。ホームグラウンドだ。プルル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 
というわけでありがとうございました。Have a nice day. またねー。